형님의 기본함. Wait.
れくら堀西で買ってきました。うましらこれもだからアレンジしてはい、取れる。熱いんだってパパこれ。これか。熱っ。熱い方が美味しい。嫌いだ。普通に嫌い。貝なかったとかあります。あ、うまっ。まあ。どうやって